はいどうも皆様こんにちは、キーです。本日はマルチをピンと張っていきたいと思います。それではビフォーとアフターを見て動画の方を締めさせていただきたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かったら高評価、チャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いいたしましょう。